気ままにダラダラ。ショーチャンネル。よーし、じゃあ土曜日行ってみようか。さあ、アイアムブレッド残すところ残り2つ。多分ね、だんだん脱出をパンが目指してるんだと思うんだけども。いよいよこれで外に出るわけだからね。行ってみよう。はい。さあ、今回の焼くところはどっかな。車とか写真にあったから、だいたい予想はつくけど。はい、じゃあ今回の診察カルテ。いろいろ書かれてんだけど、やっぱりもうそろそろマートンさんやばいみたいやな。特にこのカッコ A のとこ、投薬が効いていないことは明らかである。マートン氏はまだパンが逃走になろうとして動き回っていると信じている。彼の精神状態は非常に良くない。うわー、ごめんよ。今度はガレージです。あ、ガーデンか。おー、外だね。これ、どうすんの？行くとこって、壁伝っていけるけど、この花よ。それはさすがに無理でしょ？花を使ってはいけねえわな。よいしょ。いけるのか？はい。あ、いけるっぽいけど、火付け。火ついた？よし。たださ、ここの壁さ、ちょっと厳しくないかい？よいしょ。はい。いやー、ちょっとここ暗くて見づらいな。よいしょ。あー、外何？吹雪か？あ、グリップ力やばい。落ちる。よいしょ。危ねえ。そうだそうだ、これも気をつけないといけないよね。けどこれ、登るのはいいんだけど、車まで行くって言ったら相当長えぞ。こっちのルート間違ったかな？っぽいかな。よいしょ。で、これで、こうか。いや、絶対間に合わない気がする。これは間に合わんぞ。よいしょ。はい。あ、ちょっとミスった。ごめん。よいしょ。もうちょっとずれてほしい。これぐらいかな？はい。いやー、もうグリップ力ないよ。さすがに外ってなったら加速性もやばいでしょ。よいしょ。やべえやべえやべえ。あ、ちょっと待って、この溝でいける？あ、いけるいける。おーノーやばい。あっぶねえ。あーマジで耐えろ耐えろパン。せっかくもう外に出たんやから。よいしょ。これでどうよ。はい。これで落ちる。よし。ちょっと暗くてほんと分かりにくいね。そこです。もうこのままゆっくり進んでもいいんやけどね。よいしょ。これ安全じゃない？もう下に落ちることはないよ。よし、近づいてきたけど。あ、でもこれダメじゃない？壁に隣接しないぞ、車。あ、完璧このルート間違ったかもしれん。積んだ？うそーん、ここに来て。あ、ダメっぽいわ。こっちじゃないな。ちょっと行けるとこまでは。あお！飛んだ？なんで今飛んだ？おーい。これ鼻にも飛び移れる？いけるかな？いやー、ちょっと怖いけど、ちょっと1調節。これぐらいで。よし。さあ、行きます。3、2、1、ゴー！あ、いける！あ、案外強い。この花案外強いぞ。あ、しかもこうやって揺れてくれるし。うわー！大丈夫？いろんな意味で大丈夫、このパン。すげえな。はい。あ、やばいかも。あー、触れちゃった。あー、ダメか。よし。なんとか生き残った。いけるもんだな。けど、こっからどうするかっていう話を。
ここまでは来れてもさ、次よね。あー、やばい。こっからまた登れる？あ、若干怖いね、これ。埋まったんですけど、埋まったんですけど。おかしくね？今、パン埋まったぞ。荒ぶりすぎ。ちょっと荒ぶりすぎ。あー、これやばい。あ、何？今なんでいけた？ちょっとなんでいけたのかわかんないけど、まあうまくいけたな。なんで今飛んだやろ。ここさっきもそうやけどさ、たまに不思議な当たり判定あるな。怖えよここ。あぶね。よいしょ。一回落ちて、はい。とりあえずまだ水はあるから大丈夫や。この壁は汚れてないですか？青苔みたいなの生えてるけど。あ、やばい。いやー、これまずい。よいしょ。うわー、ここ一気に減るな。ここつらいな。大丈夫？これスカらない？あ、スカってるわ。あ、ダメだこれ。ってことはこのギリギリぐらいでほんといかなきゃダメか。よいしょ。これでどう？おっしー。あ、ちょっと待って。位置がおかしくなった。いけるかな？おっし。で、これ登る。グリップもまだあるよ。よし。あ、乗れんじゃん、そこ。おっしゃ、おっしゃ。オッケー。あー、いけたいけた。よーし。で、あとは、これを道なりに行けばいいのか？だからそこの、なんていうの？ほうき？これ使えないか？あー、ダメか。動かないか。でもこれも変に動いても怖いしな。どうしよう。釘もできることは触りたくねえな。いけないかな。よいしょ。ダメや。ただの邪魔や。くっそー。それ使えばなんかうまくいけると思ったのに。残念。とりあえず壁登って。よいしょ。OK。さあ、そこのちょっとな、出っ張りが問題なんだけど。大丈夫かな？よいしょ。OK。頼むぞ。よし、いった。OK。でだよ。こっからでなんだよ。ここまでは、ちょっと軽く想像はついたけど、こっからね、どう行くわけ？普通にここ登っていいのかな？そこ段差はありそうだけど。よいしょ。とりあえずここにひっつくか。よし。そこじゃないけど、まあいいか。どっか、他ひっついてくれるでしょ。よっ。ここ厳しいかな？ここのギリギリぐらい。よいしょ。OK。これでどない？どっかひっつかない？よし、ひっついた。よーし。あ、でもグリップやばいな。持たない？あ、持ちそうない。頑張れ頑張れガースタートに戻る。これが一番悲しいよ。もういいか。無理せず行こう。ここでちょっと調節。これぐらいかな。で、ここで壁についてくれ。ほっ頑張れほっよしオッケー。まっすぐ向けたんや。これぐらいでいいか。とりあえずこれで登ろう。よーし。で、これでそのまままっすぐ行ってさ、そこに乗る。あー、ちょっと段差。ちょっと段差。段差くっそ段差くっそマジか。いや、まだやれる。まだやれる。いったか。まだ持ったな。よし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 。あ、でも、そこもいけそうな気もするな。ちょっと一回グリップが。さすがにこのさ、草の中無理かな。ダメかな。ちょっと試したいんだけど。あ、いけるいけるいける。大丈夫だ。これ辻じゃねえのでも。いいみたい。よかった。安心。これ登ろう。これ大丈夫かな。邪魔やね。
回しよう。よし。やば。オッケー。あ、そっちも取っちゃダメだ。あー、これまた足りなくなるかもしんない。ここマジで難しいな。登りたいんだけど足んねえのよね。あー、やばい。あー、ダメか。まあそこまで行く道は分かったわ。そっからやね。やっとここまで来たんやから。よいしょ。でここで登り口。よし。はあ、もう一苦労や。んで上には来たけど、やっぱこっちは何もないから、やっぱ車ん中か。やっぱり本丸はあそこか。あ、でも待って、グリルあるぞ。え、あっち。どうなんやろ。どっちに行けばいいんだ。まあでも、どっちみちグリルの方行くとしても、ここ乗らんとダメか。じゃあ勢いつけていこう。はい、どう。危な。やっぱパンは空を飛べんかったか。よいしょ。オッケー。んでグリルどうなん。でも前回とかみたいにスイッチはないな。別に火もついてないか。どうなんやろ。こっちの車先こっち調べるか。嘘。何それ。あ、雪か。マジでここに来て雪も敵になる。辛いんですけど。よいしょ。これ何もないのかな。よいしょよいしょ。雪気をつけんと。うわっ、危なー。けどこれどこも入れなくね。まあ当然やけどガラスで封してはるもんな。ダメじゃないこれ。やっぱグリル。うっそ、ここに来て。よいしょ。でも向こうに渡るっつってもな、これかなり大変やぞ。あー、やばい。よいしょ。あれ、このガラス動いてる。いけるか。あ、のけ。お前のいてくれ。よいしょ。どう。いやー、厳しいか。そこの位置じゃちょっと厳しいな。あ、いった。あ、ほんならこれいけるかな。ちょっと下に。やばーい。嘘でしょ。そこダメ。マジか。それはちょっとごめん、考えが足りなかったわ。よし、入れた。よいしょ。ここに乗って、ここにいけるかな。はい。あぶねえ、あぶねえ。どこ乗ってんのこれ。あ、ハンドルのとこが。びっくりした。ちょっと待って。ここになんか痛くない。ここ怖くない。もうちょっと上の方に行きたいですね。よいしょ。オッケー。はあ、とりあえずここまではオッケー。多分そこにあるキーだよね。これがキーマンになってそうなんやけど、あれを掴むのかな。とりあえず回せばいいとは思うけど、いける。いや、触れることはできるけど。あ、いった。お、ついた。あ、ついてどうなる。あ、ボンネットか。あそこかげろうになってる。よっしゃー、やっとや。もう結構時間かかったねこれ。けどこれまた出るのがさ難しいな。一回休憩しよう。休憩も大事。パンにとっては休憩も大事。よし、ここは慎重に出したいよ。はい、よし。このままいけない。どう。はい、オッケー。あともう少し。どっか引っかかれ。よし。L2 ね。これで上に行けるかな。うわ、ねえな。引っかかれるとこ。ああ、ここ厳しくない。大丈夫。あぶねえ。よし。あとは慎重に上目指してそのまま下ろう。どっかひっつけない。ここ案外判定ないのな。
厳しいわ。ほい。よし。あともう少し滑り落ちて。よし。オッケー。いったー。もう大丈夫やろ。で、ここか。はいはいはい。ちゃんと焼こうね。うい。おー、いいっすね。順調、順調、順調。これでもう片方を順調に焼けるわ。オッケー。もう片方。あ、今回焼き目いいじゃん。いいよ、美味しそう。めっちゃ美味しそう。俺は絶対食わねえけど。オッケー。完成。お、A だ。すごくね。やるけー。さあ、最後のステージもアンロックしたね、ガソリンスタンド。いやー、怖い。ここ怖い。今回結構難しかったもんな。じゃあまた次チャレンジしてみますか。いや、これが最後だね。ほんじゃまた次回。じゃあねー。バイバーイ。気ままにダラダラ。ショーチャンネル。